れもうここだっけ、あれあもうここか、わ超綺麗、わ不思議、前こんなんじゃなかった、もうこっからすごいグレーだったもん。わ綺麗、真っ白、砂が真っ白。世界で最も美しい砂浜、ホワイトヘブンビーチ。晴れた日には真っ白な砂が宝石のように輝きます。ホワイトヘブンだ、やった気持ちいい、超気持ちいい、わテンションマックスだ、きれい、白いんだ、ほんとに気持ちいい、きれい、片栗粉踏んでるみたい。微妙な例えと思いきや、この砂本当に片栗粉並みにきめ細やか。見て、音聞こえる？すごくない？怖っ。はい。そしてこれもリベンジ。前に来た時もいただいたシャンパンのサービス。嬉しい。これね、前回ね、水このシャンパンも飛ばされてたからね、風で。悪天候の中では牧場のシャンパンも台無しでしたが、いただきます。わ画面が明るい、ホワイトヘブン、よかったですね。まさかの一気、うまい、もう一杯。2年前この美しい砂浜で味わった苦い思い出にリベンジを果たした小泉さん、しばし喜びに浸ります。優雅です、嬉しい。2年越しの思い、念願のハートリーフへ、ハートゲッター出動です。あドキドキする、2年越しですよ、ついに。そして、あ、結構くっきり見えてきた。Welcome to the Barrier Reef。すごい。うわ、すごい。綺麗。もう嘘みたいな色なんだけど。およそ2300キロ続く世界最大のサンゴ礁、グレートバリアリーフ。この美しき海の芸術品のどこかにハートリーフは存在します。どれ、もう近いよ、だってもうすぐだよ。わあ、どこにあるんだろう。ハートゲッター小泉さと子が2年間思い続けた幻のハート、ね、ついにその姿が。Look, Satoko. It is Heart Reef. Heart Reef. Yeah. あった。うわ。あれだ。すごい手に汗かいてる。うわ、超綺麗。本当だ。すっごいくっきりハートだ。かわいい。It is said that everybody can be happy, Satoko, if they see the Heart Reef. きれいなハート、やった、たやったね、嬉しい。ハートゲッターの名にかけてどうしても見たかった伝説のハートリーフ、遥か上空からでも見るものを幸せにするという力がしっかりと感じられます。すごい手に汗かけてるんだけど、うわ嬉しい、うわ一番綺麗なハートだと思う、すごいね、こう周りに囲まれてポツッとあれだけあるんだよ、すっごい可愛いハートだね。ずっと憧れ続けた姿をその目に焼き付け、すごいね。そしてゲットした証に恒例の写真撮影。あ、撮れた。